はい、どうもタイガです。ガリンです。なんか今ノリノリだったね。で、今回はですね、ちょっと特別企画っていうか新しい別の企画をやっていきます。今回、まあポケモンね、新ポケモン出てきて、じゃん、いろんなポケモンが増えましたね。新しいポケモン、見たことないポケモン、ガラルのポケモンとかいっぱい増えたと思うんですけど、まあガラルじゃなくてもね、いろんなポケモンいると思うんですけど、まあ、全部何匹のか知らないけど、黒猫のキューバみたいな名前の猫がいるんだよ。あ、違う、ポケモン知らない。で、今回の企画はですね、かわいいポケモンを探せ。で、それぞれ10分間、制限時間10分です。10分間の間に、自分の中で一番このポケモンがかわいいって思うポケモンを捕まえてきます、それぞれが。それぞれ見ないです。順番に。最初、ユカリンが捕まえに行って、その次に、タイガが捕まえに行く。で、お互いが終わって、準備完了したら、最後に、一斉の背で、見せて、どちらがかわいいか、どちらが優勝できるかを競います。今回はそんな企画。OK。オッケー。はい、それではね、早速やっていきます。まずはゆかりん、よろしくお願いします。ダバディバー、かわいいやついない？かわいいやつ出ておいで。かわいいポケモン出ておいで。はい、私かわいいよって人。ポケモン、ブルンゲルだって。普通に欲しい。普通に欲しいけど、まあいいや。戦う。ニトチャ。グッバイ。よくわかんないから、可愛いっぽい感じの雰囲気のとこに飛んできたんだけどさ、ポケモンってどこで捕まえられるんだろうって、僕は思うの。え、いいの？俺らルミナシメイズの森とか、そんなとこ入ったら出られなくなるけど、いいの？いいの？いいの？いいんだね。そう。好き。スコティッシュフォールド。純粋なるスコティッシュフォールドなんだけど、どうしよう。悩む。純粋に勝ちに行くんだったらこれじゃないとは思うけど、かわいいオニオンくんにそっくり。あー、ごめんね。どんどん。あ、好き。なんか下半身大きめだけどバリ可愛い。こいつにしよう。でもまだいろいろ見たい気はする。まだいろいろ見たい気はするけど、可愛いから投げちゃおう。怒られそうだけど投げちゃおう。あ、まあですよね。あ、足がしびれてきついよ。いやわな、マジで足しびれて痛い中ね、かわいいキャラを捕まえようと全勝してる。いい感じでは？天才的。しかも相手の方がアクションが早かったおかげで。後半特に何もない。かわいい。ツラタニ。かわいすぎてツラタニ。はい、ゲット。はい、ナイスー。かわいたにえん。はい、それではね、バトンタッチしていきました。今回ね、やっていきます。ゆかりんがね、何を捕まえたのかまだ見てません。この現状で、この状態でですね、自分はですね、新しく捕まえに行くんですけども、捕まえに行くから決まってます。実はあったたたた、あれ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 です、あれこれです、これです、これこれ。さあ来い、来い、来るか。こいつっすわ。最強オブ最強だから。みんなのアイドル、怖っ。もう削って削って、わーい、それ怖いな。出るな、 HP やば。もう一回打ってもいいけどね。うわぁ、そこでそれ使ってくる。そんな技も持ってんのね。なるほど。しょうがない。そしたら、ここで、投げようか。これ、ニトチャ打っても大丈夫なんじゃないかな。これ捕まればそれが一番いいんだけど。お？瞬殺したわ。ユカリンが結構長かったと思うんだけど、俺一瞬で終わったな。はい、それではね、とうとう、発表会になります。サブス。どっちが
より可愛いポケモンを捕まえたか勝負です。オッケー。お互いが見せ合ってそれぞれのまず特徴と可愛さ愛らしさをせあの話して結果的に最終的にどっちが可愛いかを投票しましょう。オッケー。オッケー、うん、じゃあまずゆかりんからお願いします。はい。フォックス、オラのキャラはうんこやつ。ビギュアって名前なの？え、名前変えた。もともと名前イエスさん。はい。おお。可愛くない？エスパータイプ。耳にクロワッサンつけててね。耳に確かにクロワッサンだわ。まんまだわ。耳にクロワッサンつけててね、うんうん。ペンギンみたいな顔の形しててね。確かに確かに。うん、でね、お尻がフォルムがキュートなの。お尻のフォルム見せてくんない？どうやってみんなお尻くるくるって回せないの？俺は？ああ、なんかこっちだ。おでこつなんか出さないでよ。知らん人ですね。人じゃないしな、ポケモンだしな。というわけで、お尻っていうかここのこのなんていうの、下半身のフォルムがすぐ人影出す。なんか動かさないんだなと思って。下半身のフォルムが超可愛いし、なんかこのぽっちゃりした感じが。そう、耳にクロワッサンつけてるし、そうだね、手と足があの、うん、色が違うから猫でいう旅猫みたいな感じになってて可愛いし。なるほどね。そうで、お腹のここがさ、いい感じに色変わってるからさ、うん、ドラえもんみたい。そう、大きめのズボン履いてる感があるの。なるほどね。しかも髪の毛みたいな感じでね、ここがニュンニュンってなってるからね、ヒゲでもあるし、なんか髪の毛でもあるしみたいな感じでね、うん、ここの部分がペンギンみたいだから可愛いしでね、マンジ。なるほどね、素晴らしいと思います。一番の推しはクロワッサン、はい、確かに俺もそう思う。じゃあ次俺のキャラを紹介するので、ちょっと目つぶってください。まあ、ゆかりんのも確かにね、可愛かったですけどね。クロワッサン。多分俺の方が最強だと思うんで。クロワッサン。はい、どうぞ。嘘。え超可愛くない？可愛いとかアピールし？うん。まず、この、豊満なボディ。尻尾でかすぎて体よりもでかい。で、尻尾になんか羽うにょうについてるの、これも可愛い。で、顔がなんかもう、なんか、スケベ親父みたいな顔してる。わかる？え、ヨクバリスってこんなブサイクだったっけ？かわいいでしょ？え、ガラルのヨクバリス？いや、ガラルってか、ケンタデから出てきたんだよ、これ。このキャラはケンタデから出てきたキャラだから。ブサくない？もともと。なんでテッパなん？え、欲張ったんじゃない？なんで尻尾からなんか、サンゴ生えてる？サンゴって言うなよ。え、かわいくない？どう思う？このデブさ、やばくない？お腹からもサンゴ生えてるよ。ね。めっちゃサンゴ生やすやん。頭もサンゴ生やす。お腹にカニいるじゃん、だって形。そう、だからカニバリス。いや、欲張りさし。え、どう？この欲張りさ、見た目可愛くない？え、見て、よく見て、鼻ピクピクする。下半身のフォルム似てるでしょ。鼻可愛いでしょ。可愛いでしょ。それはうちの子もする。あ、本当に？知らないのか。え、可愛くない？か、鼻ね。鼻ね。羽動きは誰も可愛いじゃん。可愛くない？この欲張りさ。これも似てない？うちのこと。まあ似てるけど、欲張りさんがなんか欲張りボディしてる。わかる？わがままボディじゃなくて。欲張りすって名前だからさ。そんな話だ。違う、親言うからかんね。なんで？あなたの子供よ。やだ。やだってひどくない？え、じゃあちょっと最終投票に行きたいと思うんですけど、あの、どっちのキャラが可愛かったか、せーので、イエスさんか、欲張りすかで答えてください。せーのだよ。いくよ、いい？いくよ。せーの。イエスさん。かわいいもん、クロワッサン。確かに。予想以上に可愛かった。欲張りすは、もう、この企画をやった時から決めてた、こいつね。というわけで、今回もご視聴ありがとうございました。今回ちょっと変わった企画やっていきました。どっちが可愛いポケモンを捕まえられるかって、こういった感じでね。まあ、今回の勝者はね、まあ、結構ね、接戦でしたけどね。ゆかりんがギリギリ勝利って感じで。はい。まあ僕、タイガーですね、まあ惜しくも負けてしまいましたが、まあ次は勝とうかなと思います。次はね、超かっこいいポケモンでやっていこうかなと思うんですけど。ルカリオじゃ。俺多分また欲張りさせよう。嘘ですけど、嘘だけどね。まあ、そんな感じで、今回もご視聴ありがとうございました。よかったら皆さんチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そしてまたよかったら、ぜひご視聴ください。それでは、お疲れ様です。バイバイ。